クルーズ TV、東雲カンパニーライブ TV、アフタートークスタートです。やったー。はーい、というわけでですね、YouTube をご覧になっている皆様、このチャンネルでは週3日から4日、この番組以外にも多数の番組を制作配信しておりますので、もしよろしければ、YouTube 内にあるクルーズ TV のチャンネル登録、いいねボタン、ベル、通知設定をしていただいて、チャンネル盛り上げにご協力ください。はい、というわけでですね、今日は5人でね、結構勢ぞろいな感じで、はい、めっちゃ多い感じなんですけど、なんかりょうくん、なんかずっとゴルフゴルフ言ってました。昨日行ってたらすごい楽しかったから、ずっとね言って、どんなゴルフに行ったんですか？ゴルフ初めて行ったんですよ。うんうんうん。で、あのそのラウンドってそのホールを回るやつを初めて行って、はいはいはい、うん、で、まあ、その話した時にみんなシーンってしたのでちょっと悲しいのあったんですけど、昨日でも台風じゃなかったの？そう、昨日、うんうん、雨でマジやばくて、うんうん、でも意外と結構人いるんですよ。何ホール回ったんですか？それ違いあるんですか？僕もそんな詳しくないんですけど、18はフル、半分かフル、18回りました。すごい。でもなんかゴルフってなんか本当にそのなんか会社のなんか会社ななんだ会社員のなんかちょっとしかも上の人たちみたいな、あれ仕事なのかってぐらい土日毎回ゴルフ行ってません？なんかそんなイメージがあるんだけど、その一応紳士のスポーツではあるので、なんかうちの事務所の代表ももともとその芸能事務所の前にこう違うお仕事をされていた方で、その時はなんか狂ったようにゴルフに行っていたみたいなことをよく言ってたから、ゴルフはなんかそういう魅力があるのかな。楽しかった？楽しかったし、ゴルフもしやられる方いるならちゃんと準備していった方がいいです。それはなんでなんで？基本的に ありがたいことにもらいもんで全部行ったんですよ、ほとんど、うんうん、でちゃんと確認もせず行ってバーって行って、で雨降ってたじゃないですか、うんうん、まあそれはどうでもいいんですけど正直、うん、すごい人やったら本当に楽しかったんですよ、きっと。愛はまた、またで、すいません、ゴルフシューズっていうのがあって、ほいほい、なんか後ろにちょっとくるくるっていうのが、うん、滑り止めみたいなって言って、うん、それも借りて、おっしゃー気合い入れていくぞって言って、でその18ホールってさっき言ったんですけど、うん、18その球を入れるのを回るんですけど、うん、その序盤の結構4ホール目、うん、めちゃくちゃ序盤なんですよ、うん、でそこで靴のこのここの部分、うん、なんですか、ソールっていうの、ソールですね、がこの部分もバカって取れて、で反対、なんで古いからと壊す、多分その経年劣化的な感じで取れちゃって、で雨の中もう後ろ下もう分かりますかね、スギちゃんのワイルドだぜで俺履いてないぜってあの状況で回ってて、すごいね、やべってなって結局スニーカーになってもうびしょびしょになって、ああってなったけど結果楽しかったんで、楽しかったんだ、だそれでも楽しいのがゴルフでした。すごいな。でもそんだけ楽しいのはちょっと行ってみたいなって気はしますね。なんかなんていうんですか、シミュレーションゴルフ、打ちっぱなし、打ちっぱなしのなんか打ちっぱなしでもないか、なんかウイみたいな、なんかゲームみたいな、なんか絶対伝わってない、ウイウイウイ、なんかウイウイ、挨拶になっちゃった。私もごめんなさい、伝わんなかった今。なんかスクリーンに向かって球をポンって、ね、ありますよね、あります、なんか、それには行ったことがあるんで、行ったっていうか、普通になんかご飯食べてたら、なんか横のところになんかそれもできますみたいな、なんかほんとゲームみたいな感じで、なんか500円入れたらどうみたいな。本当に打つやつですよね。本当に打つやつ、本当にパーンって打つやつ。ね、そうそう、結構な力で打って。結構、飛びましてみないと分かんない。飛びました。怪しい感じになったな今。実際もあるんで全然違いますから。うん、難しそう。っていうのをちょっと言いたかった。あ、でも私シミュレーションゴルフ当たったから飛んだんですけど、当たるまでが時間かかりました。なんか素振りになっちゃった。なんかずっとやってたけど、なんか何をやってるかわからない。なんかたまに当たらないんですよ。振ってるけど、使ってるっていうか。あ、へえ。そうなんだ。心みたいな、そういうことが多かったですね。はい、両さん以外はじゃあゴルフはやられない？やったことない。やったことないですね。やったことないですね。ゴルフもなんか大人ってイメージありますよね。そう、なんかお金持ちの方がやる遊びみたいな。そう、同じくイメージそんな感じ。貴族の遊び。でも始めたのも言って本当に最近なんで、何がきっかけで始めたの、うん、ゴルフって。なんかゴルフクラブかっこいいなと思って。あ、そういうこと。自分から思った感じですか？
誘われたとか。あ、友達もやってんの見てて、なんかゴルフクラブってなんかピンってなっててかっこいいなと思って。なんか感じやな、ピンってなっててかっこいいなって。そうだ、ね、なんでもいいような気するけど。なんか言葉を失うぐらい単純だった。今びっくりした。そんなに何かあるのかなと思った。なんもないです。なんもない。なんもない。なんもないんだ。そんな笑顔で言われても。逆になんか最近始めたこととかね。始めたこと。スポーツとかやられた。スポーツ。スポーツは趣味でも。あ、でもなんかあれ、私いいですか？うんうん。なんかこの前雑誌のなんかその写真、いろんなその、つくば市のそういう、うん、なんていうんだ、楽しい場所とか美味しいご飯とか、そういう写真をいろいろなんか食べてなんか遊んでるとこ撮ってもらうみたいな、うん、で雑誌に載るみたいな感じだったんですけど、その時に私人生で初めてスケボーやったんですよ。でなんか結構やっぱ怖くって、でなんかちょっとその上手い人の肩を持ちながらとかやって、うん、で最終的にちょっとだけ自分でできたんですけど、うん、なんか、まあ、ずっとは多分してたら怪我するかなと思うけど、なんか意外に楽しかった。それはなんかちゃんと走れる場所やったから、なんか引っ張ってもらって最初で乗ったままスーってなんかずっとなんかぐるぐる回ってたんですよ。あれ結構楽しかった。スケボね。スケボでかっこいいじゃないですか。結構ちゃんとできたら。うん。私もコロナの。どっちなの？スケボーってどういうやつ？こっち？こういう。板のやつだよ。あれはオンライン？いや、なんだ。私靴履いてやるやつかと思って。靴履いたやつは。こんなんあるんですか？ローラースケートみたいな。ローラースケートか。じゃないんです。あ、じゃないです。あ、板だよね。板の方です。あ、板の方。私、これかと思った。なんだっけ。こういうやつ。わかる？あ、スクーターみたいな。全然の方。これかと思った。キックボードか。みんなそれぞれ違う。小学校。それは押してもらわないで自分でやる。自分でいけるやん。それできんかったらだいぶ運動神経悪いから。いや、絶対できなそうだなと思ってやったことないけど。基本安全なとこで最初やった方がいい。あ、そう、ちゃんとそこの場所がしっかり広さがあって、で、なんか教えてくれる人がいてじゃないとちょっと危ないなと思った。私もコロナの時暇すぎてスケボーやってましたね。それこそこの芸能のお仕事しかしてないので、なんかその映像の仕事は残ってあったんですけど、舞台とかって2ヶ月キープされてるのに全飛びとかよくあって、3ヶ月はほぼ本当の無職みたいになって、配信とかしかできないみたいな時期あって、で暇すぎるなと思って、でなんかスケボーやってたほんとあのなんかあのなんだっけ、あのすごいなんかあの教えてもらうとかじゃなくて、なんかすごいあの練習できる場所あるじゃないですか。ちょっとこういう、そうあるところで、あの暇すぎてやってましたね。なんか一人ですか？あ、私本当に一人で、こういう風なタイプなんで、一人でずっと。僕も最初一緒です。一人で、あのもうそこのなんかパーク行って、あの板も持たずに行って、あのやってる人にあの教えてくださいって言って借りて、借りてやったの。めちゃくちゃすごいね。なんかすごい根性育ってる。育ってるわ。すごいわ。すごい。私はひたすら YouTube をなんかスマホ2つ持って行って YouTube の動画で見ながら自分のやつを撮って、違うなとか言いながら一人で、それはすごいけど、一人でブツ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 言ってて、なんかちょっと本当異様な空気かもし出してる女やったと思います。絶対タイプが違います、ね、絶対違う。同じことしてても全然違うやり方。だから私めっちゃこの陽キャ、陽キャだなって思うんですよ。私ドインキャなんで。いや、それ陽キャなんですか？え、陽キャで、陽キャだよね。うん、私もどっちかとこっち寄りやから。いや、っていうよりかは、やっぱ実際にやってる人がいるわけで、その人に。違うね、分かってるよ。分かってるよ。それはできないんですよ、普通に。やっぱいけないの。そう、喋りかけづらいなとか、なんかちょっと行ったらあれかなみたいな感じで結局一人になっちゃうんですよ。そう、だから喋りかけづらいからこっちは画面に向かって喋ってんだよ。そう、そういうこと。YouTube に説教になってる。なんかね、わかります？この陽キャの。じゃあ味方がいないか。違うんだけどな。面白いね。いやでも私はそっち派ですよ。陽キャ、自分が陽キャですって言ってるんじゃなくて、あの自分でなんか画面とか見て自分一人で勉強するっていうのができない。結構他の人に教えてもらうとかじゃないとできない。ああ、そう。だからそれだったら。
もう話しかけちゃう。そうそう。すごい。できない。話しかけない。こっち側、こっち側。真ん中一緒。じゃあ、よう、いい、いい、いい、ようだ。ように囲まれてる陰キャだ、今。ポジティブな。この考えがね、ほんとそうなんですよ、とか言って。ポジティブな感じ。叩かれてました。いや大丈夫、空振り、空振り、ここがね、愛入れないのがよく分かったと思う。愛入れるわけない。あのね、あの私一番嫌なのが、あの陽キャの人で、あ、分かるよって言って絶対に分からないのに。絶対分からないのに、なんかそうね、喋りかけづらいよね、そういう時もあるよって。そういう時もあるじゃないんだよ、常にそうなんだよ。いやいや、こっちは常にそうなんだよ。じゃまだマシなよ。何を言ってるの？待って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 待どうでしょうか。どうでしょうか。民間人なんじゃないですか。めちゃ今食べました。いや、なんかそのあ、まあ、このアフタートーク、これアフタートークなんで、うん、ね、これを見てから本編見ても逆に面白い。そうそう、そうね、面白いはずなんですよ。そう、はい、なんかいつもはいじゃないですよ。珍しく何を話してるんだ。珍しく。はい。超キレッキレですね。いや、なんかこのアフタートークっていつも15分から20分みたいな感じで、こうアバウトの感じで台本書いてあるんですよね。で、なんかその私たちあるあるなんですけど、本編がまず大喜利が基本的にあの盛り上がりすぎて、基本的にあのタイム内で終わったことがないんですよ。基本的に8時5分とか8時10分とか、ひどい時になると、その伝説の回があるんですけど、あの渚さんっていう、渚潮さんっていう、ちょうどリナサナちゃんっていう、これ3人でクリスマスパーティーみたいな回があるんですけど、なんかお酒を持ってきてくださったりとか、シャンパンだとか言って、ウェイとか言って、すごいすごい、しかもいいよ、シャンパン、パンを受けて、こうやってやってた時に、もう渚さんめっちゃお酒好きな人だね。私は可愛いの浴びてクリスマスツリーになりたいとか意味のわからないみたいには酔っ払っててね、あのなんかその時とかはあの終わったのが多分30分か40分オーバーだったんですよね。そういう伝説の回もありなんですけど、だからそれがその終わった後にこのアフタートーク仕切り直して10分か20分の話題を探しまくって話すっていうのがいつも結構難しいんですよ。難しいはずなので、始まったら結局オーバーしてるっていう。それですよ、いつもオーバーしますよね。いつもオーバーしてるはずなんですよね。そう、ね、10分以内に終わってるやつ多分探せば、いや探せば1個ぐらいあるんですよ。あるので、リナ様の機嫌が悪かった時。リナ様次第それ。そう、リナ様の機嫌悪かった。寝てないんだよちょっと。寝ろ。面白いんだよな。はい、というわけでね、あのこんな感じですけど、あのまだ本編見てないという方はぜひ本編見てみてください。そしてね、あの本編見てから来たっていう人はね、ぜひあの次の回も見ていただければと思います。はい、というわけで最後までご覧いただきありがとうございました。締めにかかってますよ。はい、初めての方はぜひともチャンネル登録をよろしくお願いいたします。それでは、皆さんまたね、バイバーイ。